サンストリート浜北2階ウィンディーステーションから浜北区の話題をお届けする浜北ナウ TV。 今回はアポなし社用車の旅パート2。ウィンディーステーションの宮田リポーターが浜北の街をアポなしで巡ります。こんにちは、ウィンディーステーションの宮田です。今回はアポなし旅第2弾ということで、こちらのウィンディーの自家用車自家用車じゃないですね、営業車で浜北の街を巡ってみたいと思います。では早速行ってみましょう。今日7月にオープンしたヤギのいるお店、はい、とアイスクリームが美味しい牧場を見つけたんで、ちょっと動物のいるお店特集で行きたいんですけど、どうですか？あ、いいですね。動物いるならぜひ行きたいです。今から行くお店なんですけど、はい、静岡県産のフルーツを使ったゼリーが人気だし、いいですね。ゼリー暑いんで涼しい感じのスイーツでいいですね。ヤギもいるしヤギ、なんでヤギとゼリーなんですかね。目的地は右側です。お疲れ様でした。あ、ヤギがいた。え、もうなんか遊んでましたよ、アスレチックで、あ、ヤギ若干、あ、ほんとだ、かわいい、すでにかわいい。すいません、浜松ケーブルテレビです。はい、すいません、本日ちょっと取材させていただきたくて。どうですか？すごい、快諾していただきました。快諾、はい、こんにちは。こんにちは。いろんな種類のフルーツ、ゼリーですか、ね、そうです。全部フルーツゼリーを作ってまして、はい、今旬のフルーツを使ったものをゼリーで固めて、はい、まあ、今売り切れてしまったんですけど、フルーツのどら焼きを作ってみたりとか。プリンもありますね。すごい、めっちゃキラキラしてる。美味しそう。目玉の商品、一番人気の商品とか。一番人気は、やっぱりシャインマスカット。こちらがシャインマスカットで、こちらがミックスって言って、いろんな種類のものが少しずつ入ってる。はい、パイナップルから。パイナップルめちゃめちゃジューシーです。本当ですか？はい、いただきます。すいません。じゃあうちのは全部大きく切ったんですよ、一口を頬張れるように。本当だ、すごい大きいですね、はい、いいですか？いただきます。すごいみずみずしいですね。ですね、すごい僕たちが一個一個試食して、うんうん、で美味しくないものは出してないんですよ。で、うん、やっぱパイナップルとかキウイとかって輸入果実っていって、うん、日本のものじゃないんですけど、はい、でもやっぱりちゃんと売れて切れ頃というか、食べ頃になるように管理して、うん、でお客さんに提供するっていうような感じで毎日やってます。すごい、分かんだ瞬間ってそう、だからなかなかないと思う、そこまで美味しいパイナップルは、うんうん、はい、すごい。あとはイチジクが一応この辺のやつですね、静岡県内のものなんで。イチジクじゃないんですけど、イチジクこっちです失礼しました。そうですね、そうです、うん、すごい柔らかいですね。そうですね、熟してしっかり食べ頃のものを使用しているので、ゼリーともあって、はい、ありがとうございます。全部みずみずしい。ゼリーもいただいたところで、お店のヤギを見せてもらいました。この子一番ちっちゃい子です。へー、あ、すごい、お店の名前、この子、お店の名前、もう全然大丈夫です。この子がゼリーちゃん。この子ベリーです。あ、ベリーか、ベリー。で、上にいるのがルーツ。これでも全然、2匹は大丈夫、触っても大丈夫ですね。全然大丈夫です。かわいい。素晴らしくないじゃん、この人。露骨ですね。嘘だ、本当に。びっくりしちゃったかもしれない。そうですね。かわいい。なんでヤギを飼っているんですか？動物が好きだからですかね。なるほど。もう小屋まで。あ、そうです。自分で全部手作りです。これ手作りですか？高いところが好きって聞いたんで、こういう遊び場も作って、で、高いところが好きって言うんで、急遽2階も作って。すごい。誰推しですか？私ですか？メイちゃんですかね。メイちゃん。メイちゃん。嫌われてるみたいですね。推しに思い届かずですね。かわいい。やってみますか？あ、いいんですか？全然構わないんで大丈夫です。早っ。すごい。
早いですね。もう一個食べる。かわいい。おお。すごい食らいつき。かわいい。かわいいな。これはいっぱいあげちゃいますね。本日はありがとうございます。はい、ゼリーも美味しいゼリーも可愛い動物も見れて楽しかったです。ありがとうございます。ぜひあのヤギもいますし、美味しいスイーツも取り揃えておりますので、たくさんのお客様のご来店をお待ちしております。ありがとうございます。ございました。すいません、ありがとうございました。失礼します。いいですね、ここ。めっちゃいいですね。楽しい。動物好きも、スイーツ好きも楽しめるという、素晴らしい。何ちゃん推しでしたっけ？私はメイちゃんですね。やっぱ一番ちっちゃい子。ちっちゃいヤギはマジで可愛いです。ちっちゃいものは何でも可愛いです。今から行くのはちょっと大きめですけど。あ、本当ですか？大きめの牛が。あ、そっか、牧場ですもんね。そっか、大きい牛か。緊張するな。ということで、大きい牛の待つ中安牧場へ。牛いますよ。え、います？あ、本当だ、めっちゃいっぱいいる。すごい、着きました。めっちゃ牛いっぱいいる。かわいい。うわ、ずっと見てられますね、これ。プランプランしててかわいいですね、尻尾が。かわいいな、なんだね。なんか座ってる方、かわいい。かわいいな、なんだろう。こんにちは、すいません、浜松ケーブルテレビと申します。はい、はい、はい、お待たせしました。通るのは、取材は全然大丈夫ということで。すいません、こんにちは、失礼します。はい、すいません、本日は。あ、ちょっと待ってください。はい、すいません。じゃあ、あのお写真でなくて、撮る前にまずうちのを食べてみてください。あ、すいません、ね、美味しさが伝わらないので、カメラに。ありがとうございます。この白い方が塩で、黄色い方がバニラです。すいません、いただきます。はい、どうぞ、召し上がってください。塩から。めっちゃ濃厚です。すごい。ミルクが濃厚で美味しいです。すごい。何これ、すごい濃厚、伸びもすごいし。わかります？あ、わかりました。え、濃厚ってどんな感じですか？牛さんの感じがもう伝わってきます、直で。いや、すごい濃厚なんですよ。これ例えられそうですか？なんか誰に？人ですか？人でも何でも。濃厚な感じの人。濃厚な感じの人ですよ。鶴瓶師匠。くらい濃厚。はい、濃厚です。何が濃厚か、ちょっと鶴瓶さんが濃厚かどうか分かんないですけど、なんか顔が濃厚そうだったので。ね、うちの大将が。すいません、ごちそうさまです。ありがとうございます。美味しいです。なんかこだわりとかってありますか？こだわりはもう本当に安心安全、それと、まあ、材料はやっぱりいいものを使う。これは栗だけどね、これは天竜のものね、愛宕っていうところ、ほとんど何にも栗を使ってないところの栗を使ってます。で、このみかんミルクっていうこのみかんも、あのこのみかんね、作ってる人は浜北で一人しかいないんですよ。南高っていう種類のみかんで、あともちろん牛乳はね、自分のうちの牛がいるからね。で、ニワトリも飼ってるので、卵をうちの卵で使ってます。皆さんやっぱりね、あの分かってるのに聞くのね。この牛の牛乳ですよね。確認してくる。だからやっぱり牛乳のその元をここに置いてあるので、かなりそれはね、安心感がある。ね、はい、見えますもんね。はい、すぐに。そうですよね。飼ってるものがね、そのまますぐ牛乳になって。本日はありがとうございます。はい、最後に視聴者の皆様に、はい、あのメッセージをお願いします。はい、私たち体の続き看護は一生懸命挨拶作りますので、ぜひあのいらしてもらいたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。あ、めっちゃ立派ですね。この牛さんのジェラート食べたと思うと、なんかありがとうございます。美味しかったです。ありがとう。バイバイ。ありがとう。美味しかったです。バイバイ。全然聞いてないです。どうです？
したか、こんなところに牧場がみたいな。いや本当ですね、だって住宅街ですもんね、普通に牛ももう丸見えだった。丸見え丸見えでしたよね。サンスト前に戻ってきましたね。そうですね、戻ってきましたね。今からまちづくり推進課さんから紹介してもらった古墳をちょっと見に行きたいと思います。古墳ですか。古墳です。ちょっと番組もだいぶ終盤なんで、うん、サクッと古墳行きましょう。あ、サクッと古墳歴史を感じながらゆっくり散策するものだと思ってました。ということでやってきたのは染め時代の釣石塚広場。着きましたね。牛の緑地の古墳、これは何ですか。うちの古墳巡りです。うちの古墳巡りうちの古墳巡りです。区役所の方からもらったパンフレットを参考に回ってみます。こんにちは。何様だ。いいのいいのあれする。探し回っとる。あのここに古墳なんですけどご存知ですか。あ、そこにあるじゃん。それもそうじゃん。全部そうじゃん。そこの下もそうじゃん。これもそうじゃん。こういう場合に石をね、だから石積み塚ってあるじゃん。こういう状態になってる。なんていうのかな、みんな歩き、散歩、年寄りのお散歩コースになってる。あ、もうこの散歩コース。これ結構遠くから来るよ。ああ石場で見てもな、はい、いいあれだもん。マムシがあると気をつけた方がいい。こんなわかりやすいのある。あらあら、これもあれ、カメラで撮ったら一発だり。ここにいっぱいあるでしょ。ここにこれだけいっぱいあるだよ。こういうもん出てるね。出とるからね。おって、ありがとうございます。いやいや、教えていただきまして、ありがとうございます。こういうところから見たらもう、あの宮内の野口の土だから全部これが。マムシなんか気をつけてよ。おるで。わかりました。ちょっとスタンプラリーとかだったら面白そうですね。ちょっと面白そうじゃないですか。8号墳がなんかヤギのスタンプみたいな。ちょっと面白そうだなと思います。バチが当たりそう。本当ですね。どうですか、悠久の歴史を感じますか。感じます。感じます。なんかパワーは感じますよ。パワー感じる。はい、本当だ。わかりますね。横になってるやつですよね。あ、縦か。あ、こうなってるやつですよね。まあ横か縦かわかんないですけど。この一周 800m だね。何周目ですか。今4周目。4周普通いつも何周ぐらいするの。だいたい3周から5周の間。それでもこれ減らんのよ。この太さ。体型だ。体型だよ。すごいですね。4周はすごいですね。4周すごいですね。1周で私はもうヘトヘトですよ。池の周りは眺めもいい感じです。引き続き散策していたら野鳥に詳しいお父さんに会いました。今もあそこにいるさ、あれアオサギで、うん、これがあのシラサギの仲間。ああ、あそこにいるのか。あ、すごい。喧嘩するんですね。喧嘩してるんですね。ああ、すごい。もうすごい追っかけてます。同士の方が喧嘩きつい、はい、あ、そうなんですね。一種同士はそんなにやらない。人間もそうですよ。そうですね、確かに家族間の話を似てるんですね、なんか同じような。あの自治会長、元自治会長来ますか。じゃあ亀の名付け親さん。あの亀の自治会長さんだったんですか。そう、あ、すごい。昔ね、ちゅうか結構顔見知り、ここ散歩する方って結構もう顔見知り。もう大体名字は知らないんだけど、顔はあのどのワンちゃんのお父さんとかお母さんとかね。もう昔ね、奥さんがもう犬飼っとったもんで、それでその時からだもんで。すごい。どこで住んどるかやなっていうのもわからんぐらいやったかも。気さくな方が多いですね。しかも詳しいですね、めちゃめちゃすごい詳しい。今日ヤギ、牛、鳥がいましたね。そうですね、動物。確かに。このまま浜北区でエトコンプリートしちゃいましょうよ。あ、そういうことか。あ、はい、そういうことか。確かに。え、どういうこと。虎とかむずそうだけど。どこにいるんですか、虎。さて今回の浜北 Now TV いかがでしたでしょうか。次回の放送もお楽しみに。